おいでミルク。おいでおいで。おいで。落ち着いた。うん。おいで。来ない？ミルク。買ってくるね。ちょっと待っとってね。ちょっと待っとってね。チュール買ってくるで、ちょっと待っとってね。チュール買ってきたよ。チュールです。チュール買ってきたよ。帰ろう。ただいま。はい、どうぞ。お家だよ、ミルク。
ご飯食べないの？ご飯また後で食べるか？見るか。ご飯食べる？